どうも皆さんこんにちは、しもりです。はい、ということで今回のトゥーカなんですけれども、サムネタイトル見てもらったら分かる通りスピ解放いたしました。こちらのリア対最強投手の方を今回使っていきたいと思います。藤川球児投手リア対で使ってみたい。はい、ということでこちらに表示されております藤川球児投手のですね、今回リアタイで使っていきたいと思います。スピー開放いたしました。2021シリーズ 2OB の藤川球児投手でございます。9位89、正規72、スタミナは61、完全球威型でございます。そしてこちらですね、火の玉ストレート、カーブ、スプリット、ツーシーム、スプリット、2種スプリット、ツーシーム持ち、そしてですね、藤川球児投手が唯一持っている火の玉ストレート、今回ですね皆さんにお届けしていきたいなと思います。特殊能力伸び20丸、奪三振回存在感ということで、まあ奪三振回はレベル1なんですが、他はレベル5まで上げております。でこちらのですね火の玉ストレートですね、唯一藤川球児投手が持っております。最近ねプロスピ始めた方っていうのは多分分かんないと思うんですけども、こちらの藤川球児投手ですね、ストレートがこう浮き上がる、軌道でね来ますので、リアタイではですね皆さん内野フライを上げまくるというね最強投手になっておりますので、まあ、ぜひともですねこれ見てもらって、もし対戦した場合はですねそこら辺注意していただきながらですねやっていければなというところと、まあこちら最強投手を皆さんにお届けするというところで、リアタイ早速やっていきたいと思います。どうぞ。はい、ということでよろしくお願いいたします。ということで今回リアタイのやっていきたいと、まあ先行ですね、相手の方390で10位出ている方でしたんですけども、まあ打率3割ね9分で4割いってない方だったんで、しっかりね抑えていきたいと思います。打っていきたいと思います。大谷翔平選手でございます。ボール正解よ。もうね大会で大谷選手と戦いまくりましたので申し訳ないけど打たせていただきたいと思います。よろしくお願いします。 WBC 対決マサタカ、いやナイスボール、マサタカ行くよ、集中ボール、ケー、次ボール、おいおい、マーサタカ、マーサツシ、いやー、オーファールね、やべえ、ジャイロスプリット、バカ強いガチで、追い込んでからのジャイロスプリット、ツシのセットありますけど、集中します、いやー、マジか、今ね、カースラフだと思ったんだけどな、こっちで、はい、大谷ベース、大谷で、フル大谷翔平、フル大谷翔平です、ツシもあります。ボール、いやー、いけよ、大谷ベース、大谷、勝たせていただきます。スワローズ打線がどう攻略していくか、いや、これダメだ、ドンズマです、ガチドンズマ、いや、きつー、大谷選手ね、ホームランぶちかましたいと思います。藤川球児投手、勝ち投手で集中、進む、ボール、ボールです。まあ、藤川球児投手ですね、まあ、中継ぎなんで、まあ、すぐ帰っていきたいなと思いますので、よろしくお願いします。完璧に抑えたいと思います。ピシャピシャに抑えます。進みましょう。岡本選手ホームランしか打ってない最近、ツーシームあります。ボール、いいよ、冷静です。岡本選手ホームランしか打ってない、マジで。次が2球目、いけ、うわーい、ペクルー、村上さん、村上さん、弾丸ライナー。はい、ということでですね、守備の方やっていきたいと思います。先発ピッチャーダルビッシュ有投手ということでですね、ダルビッシュ投手ですね、王貞治選手を抑えたらすぐに藤川球児投手に、ね、変わっていきたいなと思いますので、よろしくお願いします。カッカッ、まあ、ダルビッシュ有投手ですね、大会でもね大活躍していただきましたということで、もう速攻で、はい、ナイスキャッチャー、変わります、藤川球児投手に行きます。はい、ということで登場です、藤川球児投手伸び存在感で、こちらのですね火の玉ストレートが高め浮き上がります。高めというか全部浮き上がります。はい、これ、はい、これ最強、これマジで強いです。これプラスツーシーム、これを持っているというところ、もうここがさらに、ね、強いところです。はい、これね打っちゃうんですね。はい、でさらに2種スプリット持ってます。ここで2種スプリット持っているというところがねガチ最強ですということで、まあ高めのこれね、これを振っていただいて、内野フライで、あーやばい、これはいや一番渋い、一番嫌なヒットを食らいました。はい、でツーシームいきたいと思います。ここからですね、こんなところで、終わりません、藤川球児投手。しっかりここから抑えていくのが藤川球児。これストライク入るかな、いいや、ナイスボール、浮き上がるのエグすぎる。ここ、ベースリッチ、はい、ナイスボール、はい、ニャイニャイニャイで、落ちないスプリットいきます。ここ、落ちないスプリット、はい、ナイスボール、ナイスボール、ツーシームだと思わせてるの、火の玉ストレート、おい、見る、
ここ、ここで内野ゴロ、よいさあ、せーん、せーん、マジ最強藤川球児、ガチ最強。ここ内野フライ打たせたいね、これ。いや、見るね、この方、いいね、見えてます。日の玉ストレートね、振っちゃうんすよね。あの、私振っちゃいます、ちなみに日の玉ストレート来た場合。本当にここ、この高めね、高めからの通信路、はい、サード、サード、オッケー。はい、ということですね、大谷選手ぶちかましていきたいと思います。7番イチロー、打ちます。あ、ボール球、ボール球を振ってはいきません。それが一番よろしくない。はい、ということで代打いきましょう。山田哲人選手、選球が低い。山田哲人選手ぶち込みたいと思います。ヤクルト純正愛をここで見せたい。ボール、OK、これね、今ストライクゾーンからストライクの通信部にぶち込まします。はいね、見えてる、見えてます。はい、インコースわずかに外れてボール、スリーボール。ここねストレートツーシーム張ります。ガチでマジ来たらぶち込むよ。はい、ピクナーリアさん、山田です。これが、はい、ということでですね、ここ藤川球児をしっかり抑えてですね、この試合しっかり終わっていきたいなと思います。よろしくお願いします。阪神対決バースベース藤川、オッケー、サード強い、ガチ強い。ほんで藤川球児としてですね、もし持ってる方もう多分、あ、多分っていうかもうスピリッツ解放した方がいいです。もう正直ね、一番おすすめが藤川球児投手でございます。私のスピ解放一番おすすめ、マジ強いね藤川球児投手。もうね、大会でもリアタイ、あのランク戦でもどっちもめっちゃ強いんで、本当に持ってる方はですね、ぜひともスピ解放をお勧めしたいと思います、個人的には。はい、もうね、マジ強い、本当に強い。もうモサも抑えられます。これ体力ないです、ちなみに体力ないですけども、それでも抑えます。オッケー、キャッチャー、キャッチャー、オッケー、押し押し押し、最後に火の玉ストレートで抑えたいですよ。ここベスベッチシャー、はい、最強。2試合目もぶちかましたいと思います。2試合目いきましょう、どうぞ。はい、ということでよろしくお願いいたします。2試合目のやっていきたいと思います。先行でございます、相手ピッチャー山本由伸投手、こちら1番バッター吉田正尚、勝ち飛ばします。通信のストレートになってきます。次回球児投手につなげていきたいなと思いますので、よろしくお願いします。はい、正尚、正尚、ナイスマッチング。これが吉田正尚、このね、ヒット率、このミート力がね、さすが1番バッター吉田正尚選手。2番、大谷翔平、うぇーペフライ大谷さん、大谷翔平、これが大谷翔平。あ、いや、まあまあまあ、どんまいどんまいどんまい、まあまあいいでしょう、これが大谷翔平です。いきます、4番、日本の4番は吉田正尚選手でしたけども、村上宗隆、ペクチャー、村上さん、村上宗隆、これがヤクルトの4番、ヤクルトの4番でございます。これが、こちらが大谷村上のイエーイ、ナイスバッティング。はい、高橋由伸選手、ナイス、ツーシーム来るよ絶対。はい、分かってました、分かってました、ツーシーム来るの。ぶちかまします、ツーシーム、いけー、ナイスバッティング。ちょっと詰まってましたけど今。はい、ということでですね、5点取りましたということで、守備ですね、上沢投手、先ほどの1試合目と同様ですね、また大沢アダル選手、1番大沢アダル選手をですね、抑えたら藤川球児投手ですね、交代していきたいなと思いますので、よろしくお願いします。ここで抑えたら最強、藤川球児投手ね。あー、これはファールですね、さすがに、うん、あんな引っ張っちゃあかん、引っ張ったら落下、引っ張ったら落下、うーん、ナイスボール、ベストピッチ、あ、いいとこ、あ、ゲーキャッチ、おー、はい、強し、ピッチャー変えます。ここで登場、藤川球児、藤川球児、いきましょう、火の玉ストレート入りで、ここはストライクからボールの高めで完璧、あれを振らないのはエグい。ここ、まあ最初見てるのかなっていう気もしますね。はい、ナイスボール、はい、ナイスボール、エグエグ、ここ最近の方はね、火の玉ストレート知らないんで、何この球って感じだと思うんですよ、これ、何この球みたいな、それをね、
バチコリかましてきたいと。あ、いいナイスボール。オッケー、ミッチーカット。ああ、2回連続。はい、吉田正尚選手、ここでしっかり抑えて、この動画ですね、藤川球児投手の最強具合をね、しっかり見せた上で収めていきたいなと思いますので、キャッチャーの岡本。おい、ということで藤川球児投手マジで最強です。5回コールじゃないですね、1回コールで5点差ということでいただきましたということで、まあ、藤川球児持ってる方ぜひともスピー解放していただいてですね、リアタイ大会でも使っていただければと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。ご覧のように今日のゲームはヤクルト